なかなか行かないですね、向こうに。でね、まあ結局行かそうと思っても行くようなもんでもないんですよ、実はね。で、僕らがうまいわけでも何でもなくて、主導権は基本おとりにあるんです。で、エギと違って、エギはいかに自分がアクションして、はい、こう生きてるエビに見せるかとか、はい、いろんなことで向こうを誘うんですけど、はい、これは基本的にはやっぱおとりが泳がないとあかんので、はい、これなんか浮いちゃ今浮いてるんですよね。でちょっとゆる、もうちょっと緩めようっていうことです。で、川底を張って泳がさないとダメだし、はい、緩めすぎるとこの根がかりするし、はい、だからその辺のものすごくちょっと微妙なタッチで、それもおとりが元気なやつなら勝手に泳ぐし、はい、弱いやつなら引っ張らないとダメだしっていうことで、それが非常にこの釣りの面白さ。全部条件が一緒じゃないんですよね。そうですよね、うん、だからその時その時のおとりによって釣り方が変わってくる。これ貸して。お、あ、ほら外れてるんだね。ね、先生のお手本。はい、先生のお手本。はいはいはい。ほら、こうやったら上行くんです。すごい。あ、今追われた。追われたら明らかにパッて、そう変わるでしょ、ね、コースがバーンって変わる。はい、これ釣れますよ、さっきみたいにしてもらったら。うん、黄色つかるかつからん。ああかかっちゃいましたね。これかかってます？かかりました。かかってるわ。かかりました。ゆっくりゆっくり竿を上げる感じで、グッと上げないで。上げるとね、結構ラインが切れるんで。どう？まあまあ引っ張るでしょ。引っ張りますね。ええんちゃいます？抜いたったら。ゆっくりゆっくり。ゆっくり。オッケー！まあ、普通はこれ、こうなるんだよ。普通はこうなんねん。やっぱ黄色いですね。連れてくるやつ。面白い。はじめの基本がものすごく大事なんで、鮎を握るのは絶対左。右利きの人はですよ。うん、右利きの人は絶対左で鮎を握って、鼻管を右。これを、まず。ああ、なるほど。で、竿は右利きの人なら右掛け。で、左利きの人なら左掛け。だからはじめは、やっぱり、おとりをつける練習と、めっちゃ早いですもんね、ほんまに。やっぱそれも経験がちゃいますけど、まあで、やっぱり今も言ってるように慣れ、この一番やっぱり難しいのは、どんなワンタッチ花感でも今ワンタッチで通るとは言ってるんですけど、この持ち方一つ、この持ち方一つで、まあ、でけたらね、今も僕らも簡単に通しすぎてしまうんで、あの難しさがわからない。で、今聞いてるとやっぱり難しい難しいって言わはるのは、持ち方がね、多分ね、いろんな持ち方をこう初めわからないからやる、そうじゃなしに、できることならこういう感じ、ちょっと開けた感じでも、ちょっと、うん、ちょっとこう刺しやすい、この言うたらこのまっすぐのこの状態、ちょっと見にくいんですけど、このまっすぐの状態をブスッとそのまま刺すような感じ、こっちの鼻から向こうの鼻へ、こういう感じで。まあ、いろんな鼻管って言って、この形状の違うやつあるんやけれども、はい、まあこれがちょっと慣れてもらうようにこう持って、ほらすごいですよこれ。いや、こっから絶対こんなん慣れですよ。年間やっぱりね5000匹ぐらい触るわけですから、僕ら初めて鮎を触った人とはやっぱりそれは違いがあるけど、 そうですね、うん、それはしゃあないです。すごい、すごいすごいすごい、うわすごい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 わ。バレた、はい、バレたね。はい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 、すごいな、こんな目の前でも追うんですね。追うね。でもね、今はね、針がもうちょっとね、ずっとやってると根がかり何回もしてるでしょ、はい、だから針がやっぱり弱ってくる、はい、悪くなってくるんですよね。でこう触っても、まあ意外ともいけるかなって思うんやけど、やっぱり針はいい
サランの状態の方がいいです、ね、まあ、触れただけでかからないといけない。そうそう、今なんかもう完璧触れてる状態なんで、うん、今言ってるように針がまあまあこういう風な状態で今セットされてるんで、はい、あの外すときはチェンジするときはこっち向けに、はい、こう向けにクッと引っ張ればこう簡単に外れ、ね、うん、はい、外れます。で今同じように針セットして、でもう針交換終わりなんで、完了ですね、これで完了、はい。海と違ってリールにドラグがないんで、はい、全部ドラグをかかった、これ来た、かかったでしょ、これ来たっすね、うん、かかったんやけど、そうそうそう、慌てなくて、はい、自分でやってくださいよ、はい、もう説明しましたよ全部一通りそのままタモを抜く、まず竿は右やね、竿右、タモ左、はい、でそのままで右手を一番下にしましょうか、右手の、うん、そう、それ、そうそうそう、そういう感じですね、いいですね、いいですね、で抜いていくか、そのまま抜いて、抜いてもらったら結構です、入らへんと思うけど、なんで入った、なんで入んねんめっちゃ簡単にするやん普通入らへんのですよ、それが釣れましたね、釣れましたね、やっぱり見ててもね、釣り心があるうまい、そうですかね、うん、ありがとうございます。全くの初めて、全くの初めてですね、あ、ちょっとまあワンタッチ花が通し方がちょっとこれ難しかったかな、ね、と思うんですけれども、はい、まあ午前中今ちょっとほんまにね、なんやかんややってて1時間ぐらいしかまだできてませんけど、はいはい、まあ、昼からまた釣ってもらって、はい、いいんで、はい、で、まあお昼ご飯はね、皆さん必ず普通どんな釣りでも取るので、はい、今度これですね、はい、これを、はい、まあ、外してもらって、はい、まあ、こういうちょっと石ね、はい、こういうとこへ必ずこういう感じでかけてもらって、こういう感じですね、ほんならもう流れていかないんで、はい、こういう感じでつけてください、はい、それとあとまあ竿はね、本当のこと言えばまあ畳めばいいんですけれども、まあ、昼からまた同じとこやりたいですか。そうですね、やりたい、はい、はい、ということで竿はね、こういう感じでまあベタッとこう石の上に置くんじゃなしに、はい、鮎竿はやっぱりね非常に繊細ロッドです。そうです ね、はい、ちょっと海とかのああいうものとまたちょっとパターン違いますから、はい、必ず傷がちょっとついただけで折れちゃうんで、はい、こういう草、これまあヨシなんですけど、こういう上にこういう風な感じで、こういう感じで立てかけてもらってね、で石の上には絶対置かない、はい、これをまあ心がけてもらうと、はい、まあお昼休憩がしやすいかと、なるほど、思います、はい、はい、ということでお昼を挟んで、はい、昼からまた、はい、釣ります。上手やもん、面白これ、あーやーかかった、かかったほんまに面白いこの釣り、いや純粋に釣りが面白いと思うじゃん、思いますね、あとこのキャッチだけうまいこと言ったらな、これ抜き上げてるんですね、まあ引き抜き、引き抜き、うん、あー今やね、オッケー、あい、うまいなあらーやなこれ綺麗ですね、パユ、そうこれほんま食べてもらったら本当美味しいですよ食べたことないですからね、僕あゆを、はい、へえ、今日じゃあぜひともこれ食べてくださいよ、はい、食べます、はい、ちょっとおとりに手間がかかっちゃうんで今日は釣ってもらうことに専念しよう、でも普通にこうやってね売ってる仕掛けでこんな簡単に釣れたら、そうですよね、めっちゃ楽じゃないですか、うん、ほんまにあの仕掛けの準備もすごい楽ですもんね、ねえ、そんな難しくないし、うん、値上がりしそうね多分、うまいな、
ちょっと昼から風が出てきてちょっと釣りにくくはなってますけど。そうですね。で、一番難しいのは今みたいに例えば引き抜き失敗したりとか、はい、例えばそうなるとこうちょっと小さい目の魚が釣れたりとか、はいはいはい、そうなると極端にこう今も泳がない、はい、で理想はこう先みたいにずっと上流向いて泳いでたら、まあ、簡単にかけてくる鮎は。そうですね、うん、そうなんですけどこの時がちょっと難しくなるんで、これはちょっと我慢のしどころっていう、うん、これが循環のほんまの一番難しい時です。これさえクリアしたら、はい、絶対ずっと釣れるんですよ。どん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 上向いて泳ぐ鮎ばっかりだったらね、はいはいはい、そうするともう1日やっても50匹とか。あ、すごいですね。って思うやろけど全然釣れるんですよ、50匹ぐらい。50匹釣ったからって言って持って帰るの大変ですけどね。どこにあげようみたいなね。僕らもよう思いますけど。ああ上手上手。そう、その状態今もね結構こう苦しい踊りやったんですよ、はい、でもこの状態まで我慢したら登っていくんで、うん、もうあと釣れるだけですよ。うまいわ。それが我慢できないんですよ僕らね。いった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 。よっしゃ、あれ、あ、かかった。なんか一人前のあいつ釣り師みたいになってる。いや先生がいいですからね。いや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 、たった10匹ほどしか釣ってないのにそんななれるんやね。おお、衛生係、その背中は最高なんですよ、おとりに。おい、イエーイ、はいはいはい、まあそれよくあるあるです、はいはいはい、初めてのあるある。これが難しいですよね、うん、いやでも今までが良すぎたぐらい。普通はそうなるはずだったんですよ。一匹目が入るのがおかしい。よいしょ、何それ、